令和2年4月20日、新型コロナウイルスの影響で休館している阿蘇市内の巻の阿蘇プラザホテルが、所有しているキッチンカーでランチの販売をスタートさせました。阿蘇市宮地の阿蘇山並病院の駐車場にオープンしたのは、オーブンやガス台、冷蔵庫などを完備する阿蘇プラザホテルのキッチンカーです。この日のメニューは阿蘇牛丼。阿蘇プラザホテルの北岡料理長の監修で、税込み500円のワンコインランチです。キッチンカーの周りには食欲をそそる牛丼の香りが漂い、病院職員や近くに住む地元の人などが次々に買い求めていました。阿蘇プラザホテルでは4月5日から休館となっていて、休業中の料理人などスタッフのモチベーションを保つため、またいつもホテルを利用してくれる地域の方々への恩返しとして、キッチンカーでのランチ販売を企画したということです。地震から4年経って、このようなコロナという形でですね、みんな大変な時に私たちが動いていくことによってですね、なかなかそういった買い物とか行けない人とか、あともう本当に一生懸命頑張っている病院関係の皆様の食事のですね、提供できるっていうことはやっぱり非常にいいのかなと思ってます。今度はまたいろいろな料理もですね、やっぱり調理人がしますので、リクエストとかいただきながらですね、広げていこうかなと思ってます。阿蘇プラザホテルのキッチンカーは月曜と金曜の午前11時半から午後1時半まで、阿蘇市宮地の阿蘇山並病院の駐車場でランチ販売を行い、メニューは日替わりで牛丼、カレー、ハッシュドビーフの3種類、税込み500円です。リクエストがあれば他の場所での販売も検討しているということで、お問い合わせは阿蘇プラザホテル0967-32-0711となっています。